瞬で町消滅。多分これ夢なんだよ。こんなの現実に決まってんだろ。食料は必要だろ。これで飛び移る。ああ、いつになったら帰れんのよ。やっぱり夏美にはコウスケ君が必要だよ。この団地はもうすぐ取り壊される。幼なじみの夏目と育った家。夏目がうちに来てたくさん遊んで、時には喧嘩して、一緒に泣いて、何でもないことで笑い合った。この団地は俺にとって夏目との大切な思い出だった。それはきっとなくなっても消えないもの。雨を告げる漂流団。この団地はもうすぐ取り壊される。私がずっと育った場所、一人ぼっちだった私を受け入れてくれて、大事な友達もできて、たくさん遊んで喧嘩もしたけど、ここにいると安心できた。この団地は私にとってただいまを言える場所だった。それはきっとなくなっても消えないもの。雨を告げる漂流団地。